実は銀次の木刀、洞爺湖には意外な由来がありました。坂田銀次といえば腰に刺した木刀、洞爺湖ですよね。実はこの木刀には作中でちゃんとした由来があります。銀次は北海道の洞爺湖へ旅行した際、土産物店で仙人が宿る木から作られたという触れ込みの木刀を購入しました。ですが、その話は完全にお土産屋さんの宣伝文句。つまり、銀次はノリで木刀を買っただけだったんです。それでも銀次はこの木刀一本で数々の強敵と戦い抜きました。真剣ではなく木刀を使い続ける姿も銀次らしさを象徴するポイントなんです。あなたは洞爺湖の由来ご存知でしたか？よければコメント、フォローお願いします。